はい、どうもさん、こんにちは、ノアです。今回ですね、今週のおすすめカード紹介ということでね、公式サイトの方を使って、まあ今週僕がおすすめしたいカードの方をね、紹介していこうかなと思います。まあ普通にカードをね、こうやっていっぱい並べて紹介するんでもいいんですが、それだとちょっといつもいつも動画の尺がね、めちゃくちゃ長くなっちゃうし、まあいちいちこうね、カメラで撮ったりといろいろと、ちょっと手間がかかるので、まあ今回からはね、5分ぐらいの動画で、まあ動画をね、もう簡単に、説明していけたらなと。はい。こっちの方が多分効率が、いいと思うので、まあ今回からね、ちょっと、こんな感じのスタンスでね、おすすめのカードはちょっと紹介していこうかなと。で、まあ記念すべき第1回はこちらです。はい、人造人間8号ですね。はい、今回のね、ユニバースミッション5弾のキャンペーン、MCP の17人造人間8号、通称はっちゃん、こちらのカードがね、まずアビリティ、心優しき人造人間で、作戦決定時、自分チームのアタッカーのガードを永続でプラス2000、さらにサポーターのパワーを永続でプラス3000、さらに自分チームに孫悟空少年機がいると効果がアップする毎回と、はい、いう効果を持っておりまして、孫悟空少年機がいると、ガードがね、永続でプラス6000に変わって、パワーの方が永続でプラス9000になります。はい、大幅に強化されるので、こちらの8号を使うときは、まあ孫悟空少年機は、必須と。この孫悟空少年機がすごい優秀なカード揃ってて、例えば今回のレアにもね、パワーガード3倍のね、はい、武道館にかける思いの悟空少年機、まあこちらが正直言ってベストですね。で、8号を紹介する上で、孫悟空少年機、まあ一緒に紹介しようと思ったんですが、まあこれでいいですね、ぶっちゃけ。3000以上ダメージを受けない UR の悟空でもいいんですが、いろいろ使ってみた感じ、やっぱりこの悟空少年機が、まあ、ド安定で、ステータスも高いし、カメハメハ持ちっていうのがめちゃくちゃいいですね。まあ復活のね、対策以外にも、普通にこれダメージ2倍のカメハメハが、まあ強力なので、もう普通にダメージもね、高く出せるといったところで、こちらがまあ8号のパートナーではベストかなと。で、まあガードを貫通されるベビトラとかが敵チームにいたらね、それはそれでもう自分チーム全員を全出しするなり、時の火予心を下げたラウンドでね、サポーター増やして、まあサポーターのパワーをね、上げるでもいいし、まあそういった使い方もできると。とにかく万能です。で、ガードが1回でも6000上がっちゃえば相当受けるダメージ減るし、元のガードと加えると、アバターとかもガード1万超えで、普通にこの8号でもガードが、6000上がっちゃうと8000になるので、普通に硬いで、ホイトか、まあ、タンバリンでパワーを減らされる場合もあると思うんですが、そういったパワーゲインの対策にもなってますね。1回でもうサポーターを置いちゃえばね、プラス9000パワーが上がるから、まあ、下げられた分を、まあ、この8号で取り戻すなりね。で、ガードに関してもね、ホイでガード持ってかれたとしても、この8号でそれ以上、ガード上げることができるので、正直ホイがそこまで怖くないっていう。で、まあ極めつけは、ステータスがもう最高ですね。HP3600 でパワー1900ガード2000で、一見大したことなさそうに見えるんですが、まずこの HP の高さです。基本的に HP って大体がまあそうですね、2000、2000台がまあ多いかな。で、高くて3000台。で、その中でもまあ3000台後半なので、普通にこの HP は高い。まあ悪くない。で、パワーが1900しかないんですけど、これはね、もう自分のアビリティで増やせる上に、亀仙人の教えの対象なんですよね、これ。パワーが2000以下の仲間の与えるダメージがプラス1000っていう。で、そういった感じで使えるので、正直ここに関しては全く、まあ痛くない。で、ガードもね、普通に備わってる上に、まあヒーロータイプで気絶しづらいので、もう本当にステータス面も万能。で、おまけで防御への布石をね、持ってまして、必殺ダメージを 50% ダウンするロックオン付きです。はい。まあ、火力のあるね、キャラクターにこれをロックオンして、まあ、守るっていう戦い方もできるので、本当に優秀です。で、ハッチャンタックルがエナジー5で打てるので、まあ、ロックオンとの相性も必然的に良くなって、くるんじゃないかなと思います。まあ、人造人間8号に関してはね、まあ、現在ネットの価格が2000円ぐらい。
に落ち着いて、まあ、来ているので、まあ、一応買い時っちゃ買い時なのかなと。はい、まあ、この先上がるか下がるかはね、正直わかりませんが、性能面で見るとこれ普通に UR とかシークレットに並ぶ強さなので、まあ、まだ持ってないよっていう方は、まあ、プレイして排出するなり、今回の段のうちに買っておいた方がね、ベストかなと思います。ということで、今回ですね、今週のおすすめカード紹介第1弾ということで、人造人間8号のカードをね、紹介させていただきました。次回以降もね、僕が今回の環境でいいなと思ったカードをね、ピンポイントで紹介していきますので、そちらもね、ぜひともよろしくお願いいたします。それでは、ご視聴ありがとうございました。